コスチューム変更、まあ、またトゥームの時にねどんどん変えていこうと思います。基本的にはまあ、ララさんのコスチュームは通常のコスチュームでいいのかなと思ってます。まあ、ちゃんとまあ、さっきのね背中の傷じゃないんだけどさ、例えばポリゴンのねララさんにしちゃうと背中の傷何それみたいな感じになっちゃうこともあるみたいなんで、そのムービーとのね整合性が取れなくなっちゃう。これ以上は持てないわ。あ、そうですか。じゃあお薬やっとく。薬物はやめろ。どっちかっていうと、やっぱ動物、あんまりな、乱獲もしたくないし、弓ねえしな。ちょっと弓、あ、危ない。火炎弓は作るのはやめて、あ、カピバラさんの、ちょっと、毛皮だけもらっとこうか。あとこれ草でしょ？この辺も昨日取ったはずなんですけどね。再生能力半端ねえからな。これなら先進めそうかな。とりあえずは行こうか。おお怖い。急にヒューンとか言うのやめて。弓作ろう。弓、あれ火炎の弓じゃなくてこっちか、 R2 か。何もしてない時間で R2 だと、まあ、こういう感じで作れるんですね。すごいな、かっこいいな、ララさん。もう完全にね、ララさん自身がね、目標となって、ね、獲物を狩る側になってますからね、今後。嫌だな。ジョナは普通に、ね、ついてきてくれてるけど、しばらくは戦わないのかな、トリニティとか。まあそういう危険なね、猛獣とかはしばらく出ないのかな。ジョナがいる間はもしかしたら安全なね、この、ここどこだっけ？ペルーだっけ？まあ、観光はできるかもしんないね。ああ、泥ね。トゥームレイダー3でもあったんだよね。泥。こんなにね、泥も綺麗になっちゃってね。嫌だけど。泥まみれも嫌だけど。よいしょ。ムービー来そう？何にもない？バケツがある？大丈夫？いや、今急に歩き出したからちょっと心配になった。お、サルベージ。開ける？自分で開ける？えいし。おお、怖い。トラップかと思った。あ、調べない。腐敗臭とかすごそうだけど。ん？なんだ？マップ、地理にちょっと詳しくなった程度かな？ここからね、急に歩き出したんで、やっぱりな。道があるわ。調べてみよう。ついてきて。どうするんだ。下がって隠れて。兵団の担当はお前だろ。俺はこんなボロい地トラックで渡らない。おい動くな。奴らだ。待て、味方だ。だが油断するな。私の様子も見てくれ。俺が見てくる。そこに置け。何も通れないようにしろ。エリア全体を封鎖するんだ。何も見逃しはしない。おすごい。あ、やばいよ。ジョナまでもう人殺しの加担を。だからそうだよな、ララさん的にはさ、巻き込みたくなかったはずなんだよね。ジョナは優しいからさ、ついてきてくれたけど、
そうか、ジョナ、ついに、ね、手をかけてしまったが、いや、あの、昔からね、あの戦って、あれ？あ、ちょ、やめて、ジョナ、その、なんか、すやーみたいな顔やめてもらっていいですか？何をしちゃいけないんだ？ジョナは何かやってくれる？何をすればいいか分かんないから嫌だな。ジョナはまだ動いてない？時間制限とかあんのかな。うん、怖いんだよなこういうところ。回収しとけ。あれ、今勝手に回収してくれたのかな。ちょ危ない。あ、マジで？すごいね、片付け上手。そっちのチーム見てくる。どいつもこいつも観光気分。下に行かなきゃ。大丈夫じゃな。待って。オッケー。いや、ノーだろ。見事にはまり込んでるぞ。下手に動かせないが、橋の補強が必要そうだ。言っただろ、なんで強度を確かめなかった。最初に確かめたはずだけどな。黙ってろ。黙ってやらないからな。引っ張り出せるんじゃないか。うん、え、だって何人いた？倒せそうじゃねえだろ絶対。左をお願い。こいつらは私が。隠れて。レイブ、サミ、あいつら強度を調べて渡れと言ったのに。何？レイブ。うわあ、やだなー。残りは2人っていうことでいいのか。いいか。お、大丈夫？ほったらかすとあれかな、ジョナが死んだりするのかな。とりあえず追っかけないとまずいか。何分？14分。とりあえずやれるところまでやろうか。他に敵いないのかな。やべえな、やっぱ本格的に、いや、殺しパートになってきてるな。だからこそトゥームにね、トゥームの方にあの力入れてくれたっていうのはあるかもしんないよね。どうやっていった？ん？あ、いける？おお、あれ、弾薬、弾は降るっていうか、弾ね、まだ持って、あら、危ない。クソ、させるか。おお、くそ、まだ動くな。ありがとう、大丈夫。ああ、これを。今ので最後か。危なかった。ええ。どうしてここが分かった？さあね。あの手の文明には出会いたくなかった。腕がすごくかゆい。治ってきた証拠よ。治る前の方がマシだったかもな。わかるわ。私も背中を気にしないようにしてる。俺のばあちゃんは60年代に津波にあったんだ。どうなったの？友達を亡くして家族の商売もダメになった。それ以来何かが来るのがわかるようになったんだ。火山の噴火や嵐、そういうのがね。お母さんはどんな人だった？あまり聞いたことがない。独創的で冒険心のある人だった。
母が家族を一つにしてくれてたんだと思うわ。亡くなった後、家は寂しかった。ニュージーランドに戻ろうと思うことはある？時々だ。ハワイほどじゃないが、考えるよ。どちらの故郷もとても遠いわね。偏僻なところだろ。だから俺は旅に出るのかもな。まあどっちにしても日本よりはなんか過ごし、ああでもイギリスは雨ばっかりなんだっけ。あんまり天気が良くないんですよね。ニュージーランド、ハワイはね、あの高校の時に連れてかれた。大丈夫？重力コントロールしてるからな。ファイアアロー1本くらい作っとく？ん？あ、弓を選択しないといけないのか。あ、そっかそっか。ショットガンとかだと多分またドラゴンファイヤー弾とかが出てくるのかもしれないですね。やったわ。やったぜ。あ、燃料と布、まあ火炎瓶とかがあればどんどん作れるように。なんだか25本でフルですと。あー、可燃性のなんだっけ、あれ障壁、どうやって使えばいいんだ。あ、作ったボタンで。大丈夫。さすがっていうか大丈夫か。これいきなり火がついたぞ弓に。さあ行きましょう。謎かけの双子をどう思う？可能性はいくらでもある。対になった象や山、川かもしれない。見たらきっとわかるさ。そうね。PS3 のトゥームレイダーではさ、これ以上は持てないわ。あ、ごめんなさい。じゃあちょっと やっとく。一本置いとく。これあれかな、やっぱりあのトロフィーとかね、ある興味ないんですけど、薬とかいっぱい飲み続けると、あの薬中みたいな不名誉なトロフィーとかもいただけるんですかね。下に人がいるわ。いい人かな。話をするのは任せる。どうも。この辺に泊まれるところはないかな。どうしてこんなジャングルの奥に？ツアー旅行からはぐれた？いや、少し前にも遺跡を探してるっていう連中が来た。お仲間？トリニティ。俺たちは違う。ちょうど休憩しようと思ってたんだ。ついてきな。すごいよ、話せる人間がいるんだ。質問ばっかりして悪いけど、町で唯一の民宿ってのはうちのことなんだ。用心するのはいいことさ。俺はジョナだ。アディ。ララよ。さあ座って。カルロス、3人ね。で、ここに来た本当の理由は？あるものを追ってたんだが、飛行機が落ちて。墜落？ああ。墜落して平気だったわけ？いや、まあ低空で飛んでいたからな。私たちマヤの遺跡を探してるの。マヤ？ここはペルーなんだけど。そうね。ああ、話すと長い。ああ、ありがとう。ねえ、あんまり考古学者っぽく見えないんだけど。ああ、考古学者はララ、俺は料理人。本当に？ああ。魚介のマリネもう食べた？セビーチェっていう。ジャングルに生えていたかな。それそれ、魚のなる木が生えてたでしょ。どこで撮ったの？ああ、メキシコだ。なぜ？これに見覚えがあるんだ。どこで？近くの遺跡の小さな岩にこれと似たようなのが掘られてたはず。見に行けないかしら。うん、ご自由に。でもそれ絶対マヤじゃないよ。私たちは誇り高きインカなんだ。あ、ちょっと休んだらどう？
どうした？約束したでしょ。それじゃあ断れない。それじゃあ。お？うん？あのさ、さっきのムービーやっぱバグってたよね、完全に。このさ、アビー、名前なんですか、アビゲイルかな、完全にさ、机の中に埋まってたよね。っていうか、あの前後のなんか判定がなんか おかしかったんだよね。なんか潜ってるように見えちゃったんだけど、俺の目の錯覚かな。ちょっとまだ朦朧するにはね、俺も早いと思うんだけど。大丈夫？これ人んちのサルベージだよ。人んちのサルベージってあの言葉の意味としてはちょっと通らないかもしれないけど。よそから来たんだろう。退屈をやり過ごすには働くか飲むかに限ると思うね。ここの人じゃないの？ああ、船が町を出てすぐ岩に突っ込んでな。いきなりの嵐で船がやられたよ。あれかな、卑弥呼の仕業かな。取引はいかが？うん。あら、こんにちは。あなたは発掘隊の人？いいえ、通りかかっただけ。そうなのね。町の真ん中に市場があるから、支度をしてから進むといいわ。ありがとう。どういたしまして。なるほどね。ここで商人が出てきて、ウェルカムってことですか。やべえな、このゲーム。2年間彼女をデートに誘おうとしてできなかった。今やっとその決心がついたのに、横にいるあの男は誰だ？どれのこと言ってんだ？あ、もしかしてあのアビゲイルのこと言ってんのか？ジョナって一応料理人っていう設定だったんだっけ？もう完全にもうあのセガール顔負けのね、戦う料理人になっちゃったけど。あ、こっちから来たんだっけ。あのさ、結構簡単にね、ぶつかれてるね。悪態つかれるんだよね、あんみたいな。おー、すげえ豚だ。アビエル、火にかけたら1ポンドあたり15分から20分だよ。それ以上だと皮が焦げて肉が硬くなるからね。こんな山奥でどうやって生活してるんですかね。なんかね、アビゲイルはエンジンみたいなものをいじくってたけど。よう、クワク役を案内してほしけりゃ俺に言ってくれ。あなたはツアーガイド？ここの見どころとか避けるべき人間とかね。なるほどね。港に行けばうまい魚が食える。タコスならエルリコードセルド。ぬるいビールがたまに傷だがね。気をつけるわ。それとオマールには近づくな。面倒ごとには巻き込まれたくないだろう。フラッとやってきて好き勝手に振る舞いやがる。ありがとう。トラブルには気をつけるわ。ちゃんと気をつけるんだぞ。まあ、奥に行けっていうことか。できればここで一回ミッションがあるんだ。今度ベースキャンプがあるみたいだから、そこでねセーブできればいいと思うんですけど。すごいよねこれ。遠近法ですか。ちょっと顔のデカさが違くねえか。ちょっといくら男女の差があるっつったってさ、顔がだって2倍か3、下手すりゃ3倍あると言っても過言ではないぞ。どこにベースキャンプある？またおしゃべりできる？2年間彼女をデートに誘おうとしてて。ああ、いいです。ぼやきは聞きたくないんです。あ、まあ別にキャンプなくてもね、セーブはできるからいいんだけど。あ、ここか。くべとくか。アビーは面白いわ。ジョナは確実にそう思ってる。話からするとこの街を隅々まで知ってそう。口だけじゃないといいけど。またアップグレード。あー、そうか、ショットガンはお預けか。何から行く？じゃあとりあえずやっぱライフルから行きましょうか。あ、アビーじゃん。アビー4号とビーカーのこの、これはマーク2でいいのかな？アサルトライフルとピストルと。
うん、とりあえずアサルトライフルからちょっとやってみようか。できれば何がいい？ブレをなくしてダメージを増やせる、肩への当たりを和らげる、安定性が増す。ブレをなくしてダメージを増大させる。大事なものはダメージを増やすっていうことだけでいいのかな。これが安定性が増して、これが発射レート、レートっていつも言うんだけど、なんだっけ、連射性か。でこれがリロードか。うん、まあ攻撃力だよね。もし次があるんだとしたら、発射、連射性、リロード、リロードの手間が省ける。そうだな、じゃあ手間省いてもらおうか。でまだいける、いけるじゃない。ってことはじゃあリロードも省きましょう。まだやれる。そしたら攻撃力をさらに上げられるんですか。いいんですか、大丈夫ですか。まだ許される。じゃあ連射性も上げちゃおうか。最初からこんなにさ強化できていいの。むしろあれかい、強化できないとこの先生き残れないとかあるのかな。もしくはこのハンドガンとかも、あ全然ダメだ、あやりすぎたか。ハンドガンとかも強化しないとまずかったりすんのかな。まあ、もちろん弓とかもねありますけど、ちょっとな皮ね取らないといけないのがたまに傷なんだよな。あちなみにな、あ出た、ファストトラベルも、ファストトラベルできるようになりましたね。そしたら次回はあれだな、一番最初のところのトゥーム、あそこをちょっと目指して遊びに行ってみましょうか。